こんにちは、ゆかです。引き続き WWDC からお届けしております。今回の動画では、昨日の WWDC で Apple が Apple Intelligence を大きく作り直しましたっていうニュースがあったんですけど、多分みんなが一番最初に飛びついていた点は、Siri が新しくなったっていうことがすごくいっぱい取り上げられてたと思います。だけど深掘りしてみると、今回の Apple Intelligence のポイントは、Siri の話だけじゃないんですよ。AI でできる機能が増えましたよっていうことももちろんあったんですけど、それだけじゃなくて、もう土台から全部作り直されたっていうことが大きなポイントだったので、この動画では Apple Intelligence についてもっと深掘りしていきたいと思います。まず最初に Siri AI についてだけ少しさらっと触れておきますが、今回の Siri は名前からしてアップグレードがあって Siri AI という名前になりましたよね。ここで大きく変わったポイントとしては3つです。1つ目がちゃんと会話ができるようになりました。一問一答だけじゃなくて、会話形式で質問答えみたいな感じで話していけます。2つ目は自分だけのコンテキストを理解してくれることです。何年前のあの写真ちょっと引っ張ってきてとか、私のメールの中にあるあのフライトの番号を引っ張ってきてとか、そういうことまでしてくれます。で、3つ目は世界の知識がより多くなったということです。Siri AI になる前の今の Siri は、なんかちょっと難しいこと聞こうとすると、サファリで調べましたみたいな感じで出てきてましたよね。そういうことがより少なくなって、もっと知識が増えたので、実際に質問したことに対してしっかり答えてくれることが多くなりました。そして Siri 専用のアプリもできたので、会話の履歴が1箇所に残っていて、しかも iCloud でシンクされるから iPhone から iPad、Mac へ移動したりしても1箇所に Siri との会話が記録されています。この辺の詳細は iOS27 の動画を別で作ろうと思っているので、そちらもぜひ楽しみにしていてください。そもそも Apple Intelligence が何なのかということを話していきたいんですけど、Apple Intelligence っていうのは一つの機能じゃないんですよね。iPhone や Mac の中で動いている AI の仕組み全体の名前が Apple Intelligence です。さっき言ってた Siri AI も写真の編集を AI でやりますよという機能も、画面を見て答えてくれるビジュアルインテリジェンスの機能も全て Apple Intelligence を元にして作られた AI 機能です。しかもこれがすごいのが iPhone でも iPad でも Mac でもVision Pro でも全部横断して Apple エコシステムの中で動いてくれるというものです。Apple Intelligence というのは土台とその上に2つの入り口があるイメージです。土台というのは AI のモデルそのもので、ファウンデーションモデルと呼ばれています。で、今年新しく発表されたのが Apple が Google と一緒に協業して鍛えたモデルなんですけど、これは私たちが直接触るものっていうよりも、全ての機能の下で動いているエンジンのようなものです。で、その上にさっき言ってたように2つの入り口があるんですけど、1つは私たちが普通に使う側の入り口、ユーザーが Siri に話しかけたりするっていうのが、普通に使うやり方ですね。で、もう1つは作る側の入り口です。アプリを作る人がこのファンデーション土台を使って自分のアプリに組み込んだり、ターミナルからも直接呼び出すことができるようになりました。ターミナルから AI が動く件なんですけど、あんまり誰もこれについて触れてる人いないかもしれないんですけど、結構すごいと思います。というのも、今年の MacOS ゴールデンゲートで FM という新しい機能がプリインストールされてきます。ターミナルを触ったことない人にちょっと説明すると、Mac にはターミナルっていうアプリがもともと入ってるんですけど、マウスでクリックして操作するものではなくて、キーボードでコマンドラインを打って、で、その命令みたいなもので Mac が動くというものです。普段は結構開発者の方とかが使うものなので、一般ユーザーはあまり触れることがないツールかと思います。で、このターミナルってさっき言ってたみたいにコマンドラインっていう打てる命令の書き方の決まりがすごいガチガチなんですよ。ちょっとでも間違えると分かりませんってなるんですけど、それもあってかなりハードルが高く感じるんですよね。ただ FM が入ったことで、なんとターミナルで自然言語でコマンドができるようになりました。この時に使っているのもファウンデーションモデルです。この FM にも3つポイントがあって、1つ目はこの全てがオンデバイスで動いています。なので Mac がネットにつながっていなくても、この中に入っているモデルだけで返事が返ってきます。2つ目はローカルでやっていることによって
全て無料で使えます。API 制限もないし、回数制限もなく、全部 Mac 上で完結してくれます。で、3つ目は、今まではファンデーションモデルを使うためには、何かしらのアプリを作って、その中からアクセスしなきゃいけなかったんですけど、今回この FM が入ったことによって、アプリを使わなくても、ターミナル上で、なんかその辺の AI チャットボットみたいな感じで、ファンデーションモデルを使えるようになります。例えばどんな風に使うかというと、Apple のデモの中では、散らかったフォルダの中身を全部 FM に1回渡して、このファイル名のリストを見て、最終版っぽいやつと下書きっぽいやつをフォルダに分けてみたいな感じでお願いすることができます。そうすると、分類したリストが返ってきて、最終版は別フォルダにバックアップされたり、下書きはアーカイブに移動っていうのをスクリプトでやってくれました。で、ここまで聞くともしかしたら FM ってじゃあクロードコードみたいなものなのかなと思った方もいるかもしれないんですけど、実はね、これはちょっと違うんですよ。FM はプロンプトを投げて答えを受け取るっていう窓口でしかなくて、自分でファイルを書き換えたりとか、何ステップもあるようなタスクをエージェントとして動かすっていうことはできません。じゃあ Mac にクロードコード的なものはあるのかというと、あります。X コード27の中で入ったコーディングエージェントというものが結構近いんじゃないかなと思います。普段のコード保管みたいなものは軽い処理なので Mac の中に入っているニューラルエンジンっていうチップの一部だけでオンデバイスで完結することができます。もっと重たい作業が必要な場合はクラウドの方に投げて、ここでアンスロピックのクロードとか Google のジェミニとか OpenAI のモデルを使うこともできます。なので X コードでも軽い方はローカルでやって重い方はオンラインで完結するっていうような二重構造になっています。さらに今回の X コードではちょっとエージェントっぽいものも入ってきていて、まずプランというコマンドを使うことによってこのプロジェクトをどうやって進めていくかっていうのを計画を立ててからコードを書くっていうことをやってくれるようになりました。なのでここではかなりマルチステップというか、いっぱい工程があるようなタスクもこなすことができるようになっています。そしてもう一つ重要な点がですね、ジェミニとの関係性ですよね。ここすごく誤解されてる部分があると思うんですけど、Siri がジェミニになったっていう表現は間違いです。Apple の独自のモデルをジェミニの力を借りて鍛え直したっていうのがもうちょっと正しい表現なのかなと思うんですけど、ジェミニは先生役でアップルのモデルにその賢さをなんか教えてあげたみたいな感じのイメージです。実際に動いているのはアップルのモデルで、私たちが Apple Intelligence を使うときに Google のコードだったりとか検索結果に影響があるみたいなことはありません。ファンデーションモデルの中身は実は大きく分けて5つあります。2つが端末の中で動くオフラインモデルで、残りの3つがクラウド上で動くモデルです。端末上で動くオフラインモデルは普段使い用の軽いモデルと音声とか重めの処理をするためのちょっと強めのモデルが入っています。クラウド側の方の一番重いモデルはApple ファンデーションモデルクラウドプロと呼ばれているもので、これだけは Google クラウドの NVIDIA のチップの上で動いているそうです。ただし、このモデルでもプライバシーはしっかり Apple が担保しますよというふうになっています。ということで、ここまでが Apple Intelligence という Apple 純正のモデルの話をしていたんですけど、ちょっとおまけとしてさらにパワフルな AI をオフラインで動かしたい場合、これもしっかり Apple エコシステムの中でできます。今回のファンデーションモデルはすごく良くなっているし、手元で無料でオフラインで動くっていうのがすごくいいポイントなんですけど、いろんな端末で動かさなきゃいけないので、その分軽さがかなり重要になってくるんですよね。なので、できることにちょっと限りがあったりします。じゃあ同じ端末の中で完結するという良さをそのままにして、もっとパワフルなオンデバイス AI が欲しい場合は、やっぱり Mac を使うといいです。世の中に公開されている Apple 純正だけじゃない他のオープンソースのモデルとかを Mac 上で動かすことができます。Mac の他のレビューの動画でも紹介したことがあるんですけど、LM Studio っていうアプリを例えば使うと、公開されている AI モデルをダウンロードしてきて Mac 上で動かすことができます。昨日デモで見せていただいたのがすごくて、なんと Mac Studio を4台つなげて、それを AI のサーバーとして使っていました。Mac Studio 1台では乗り切らないぐらい大きいモデルを4つに分散することで動かせるというものなんですけど、
これを自宅に置いておいて、さらにこのデモでは MacBook Neo を使ってたんですけど、MacBook Neo みたいに Mac Studio ほど強いチップが載っていない端末からもセキュアなエンクリプションを使ってサーバーにアクセスできるというものでした。ということで今回の動画では Apple Intelligence の全体像を見てきました。正直今回の Apple Intelligence はすごく良くなった部分とまだまだちょっと様子見という部分があると思うんですけど、土台の部分が一度ちゃんと作り直されたっていうのが、一番のビッグニュースだと思います。これを使って来年再来年どうなっていくかっていうのが楽しみです。ということで、もしこの動画面白いと思っていただけたら、いいね評価やチャンネル登録まだの方はチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。